飛行船手に入れた後行ける隠し里バレンタイン。チョコレートを取って、これが純たちに代々伝わる一発ニートギャグだ。よく覚えておくようにテストに出るぞ。よー、おめえらよく来たな。今はバレンタインのアディショナルタイムに入っているところだ。当日にできなかったことを謝罪する。さあせんだが、チョコが大好きな純たちはこのイベントを逃す手はねえ。さあチョコをよこせ。義理でもいいかって？余計なこと言ってんじゃねえ。たとえ義理だろうがなんだろうが、大事なのはもらったもんで甘い思い出を作ることだろうが。イカれてんのかおめえ。まあいい、せっかくのバレンタインアディショナルタイムだ。ビターな気持ちになってもしゃあねえ。チョコだけになっつってガーハハ。おいみんな、客人だぞ。